はい、皆さんこんばんは。はい、ですね、今回、芋焼酎の、伊佐大山。まあ、俺いつもね、今まで伊佐大泉と、わけわからん読み方をしてたんですけど、これ大山という、伊佐大山という名前らしいです。こちらをですね、まあ、改めて、ちょっと紹介していきたいと思います。ロックでもう飲んでるんですけども。ちょっと今日これ買ってきたんです。で、なぜかというと、まあ、ヨーツベのですね、まあ、飲酒動画上げてる人の、まあ、一番のお気に入り、てか一番好きな芋焼酎がこれというふうに、ね、なってまして、それでまあ最近アップされたんですが、それを見てですね、おっと思って、確かに俺も飲んだこと、まあこれ以前飲んだことあるんですけど、うん、まあ非常に、まあ独特、うん、今まで飲んだ芋焼酎とはちょっと、あれと思ったぐらいの、ちょっと違う、ね、感覚を覚えたのは、ね、覚えてるんですが。それでちょっとね、また改めて、今日買ってみて、今飲んでるんですが。うん。これはすごいですね。うん。ですね、それでいろいろ調べたところによると、2013年、まあ、今年ですね、の春季全国酒類コンクール、全焼酎特賞1位、というのを受賞したみたいですね。こちらの伊佐大山。うん。この伊佐大山を作っているのが、大山酒造という酒造のところなんですが、はい。こちらがですね、まあ、なかなか驚くべきことに、この大山酒造は、この伊佐大山という焼酎のみを作って、100年以上かなの歴史を誇ると。うん。いうのを、ちょっと、まあ、いろいろ調べて、うん、わかったんですが。はい。一蔵一銘柄というね、まあかなり、まあある意味珍しいというかね、うん。創業が明治38年。うん。約1000銘柄あると言われる鹿児島焼酎の中で一銘柄だけを作り続けている、のは大変珍しいと。で、もう一つが確か、イサミっていう、まあ、プレミア焼酎のイサミ、まあ、有名ですけども。あちらも、一蔵一銘柄、らしいですね。うん。うん。これはですね、うん。まあ、すごい頑固な、というか、まあ、なんか、そういうね、うん。こだわりというかさ、そういうのは感じられますよね。で、こちらがですね、一応の、飲み方のおすすめは、水で割って42度ぐらいに温めたものらしいです。先に割ってから温める。そうすると味が柔らかくなるんだよね、と言っております。うん。うん。まあ、お湯割りってことですよね。まあ、ロックで俺今飲んでるんですけど。うん。個人的に、ロックで飲むと、ものすごい、です。改めて飲んでみるとね、ここまでね、なかなか、芋っぽい芋焼酎もなかなかないなと。
あの、すごい、飲みやすい。というか、口当たりがすごい水っぽいんですよ。もうほとんど水なんです。ロックで飲むと。まあ、まあ、ストレートで飲んでもそうなんですけど。それでですね、それでありながら、ものすごく芋っぽい。もう芋食ってるみたい。ものすごく。うん。これすごいですよ。ああ。びっくりする。さつまいも食ってるみたいな。今まで飲んできた中で一番芋っぽかったのは、多分、そうだな。あれかな。なんだっけ。白波。うん。ですかね。うん。白波が今まで一番あの芋っぽかったんですけど、ただ白波はね、これとは違って、非常に辛口なんですよね。あの、ものすごくアルコールの味がだいぶ結構強烈に来るんです。あれは。ただこちらはですね、全くアルコールのあの、癖もなし。うん。で、非常に水。もう水飲んでるみたいな口当たりと、ものすごい芋の強烈なあの芋っぽさと、で、香りももうすごいですね。あ、芋って感じ。で、ストレートで飲むとですね、あの甘さが、ロックで飲んだよか、まあ、ブワーっと甘い感じが出てくるんですけども、うん。それでもやっぱりもう口当たりは非常に水のように非常に飲みやすい。うん。これはすごいです。まあこの伊佐大山、この伊佐ってつく名前の焼酎はですね、伊佐錦とか黒伊佐錦とか、まあ伊佐美、さっき言った伊佐美とかですね、があるんですが、うん、うん、まああるわけです。うん、まあ伊佐っていうのは結局伊佐地方のっていう意味らしいですね。うん。まあ、どこが伊佐地方か、ちょっとわからないんですが、うん、まあ、うん、そういうことらしいです。で、先ほど言った、2013年のなんとかコン、春季、全国種類コンクールの特賞1位なんですが、こちらは、伊佐大山2010年にも、同賞を受賞していると。うん。すごいですね。うん。で、今日ですね、実はその伊佐大山の大山酒造さんの方に電話しました。うん。まあ、なんで電話したかっていうと、ただ俺が、まあ、特に、まあ、まあ、これといってあれはないんですけど。こちらですね。ちょっと光の加減で分かりづらいかな。この、ラベルなんですけど、これ今これ青っぽいですね。まあ、紫のような色ですが、ラベルの色がね、どうにもこの、蓋のこの若干緑っぽい、この色と、のやつがあったんですよ。スーパーでこれ買おうと思った時にね。こちら。このラベルがな、色が2種類あって、あれ?と思って。これどっちが新しいやつなのかなと思って。まあ、詰め口年月日が書いてないので、この、ね。
うん。ラベルにはですね、詰め口年月日が書いてないので、あれと思ってですね、どっちが新しいやつなのかなと思って、まあ個人的にやっぱ新しいやつが飲みたかったんで、それで電話したんですけど、うん。その、当の本人は、本人というか、ね、会社の方は全く分かってなかったようで、え?っていう感じのね。いやー、多分青色しかないと思ってた、思うんですけど、みたいな感じで言われて、そうなんですかみたいな。じゃあ一応、今販売されてるやつ全部青色のやつなんですかねっていうふうに言って、あ、そうです、みたいな感じで。ねえ、すいませんねっていうふうに言われましたけどね。うん。まあ、つまり多分、緑色っぽいやつは多分、結構昔に詰められたやつなのかなと。うん。俺が随分前に、これ最初に、一番最初に飲んだとき、確かまあ緑色なんですよね。緑色のやつで。うん、だから、まあ、1年か2年前ぐらいのものなのかなという感じはしますね。うん。まあ、かなりマイナーな感じ、うん。お酒なのかなこれはな。芋焼酎だとね。あんまり見ないです、これ。新潟の方だと。俺も今日、探してで、3個目でやっと見つけたからね。うん、なかなか売ってないです。まあ、売ってたとしてもこれ、900ml のやつしか売ってないですね。俺 1.8L のやつ見たことないもん。かなりマイナーな銘柄なんで、あまり見ることはないと思います。うん。で、こちらのですね、ヨウツベにですね、実は、この大山酒造さんの動画がアップされてまして、ですね、まあ、先ほど見たんですけど、すごいなんかボンバーヘッドのね、なんだ、アフロヘアみたいな人がですね、出てたんですけど、その、大山酒造さんの、ね、なんだ、息子さんなのかな?社長の息子さんなのかな?うん。が、一応その人が結構、ね、いろいろと、まあなんか、やってるみたいで、結構品評会とかにも参加してるみたいですね、その人が。うん。はい。そんな感じでですね。まあいろいろとですね、俺今まで酒、芋焼酎結構飲んできたけど、ぶっちゃけね、確か、俺、五つ星評価つけたのが、確か、黒霧島のみだったかな?だと思うんですよね。多分。でもですね、今飲んでみると、黒霧島は、個人的にあんまり、なんか、大して美味しくないな、っていう感じはするんですよね。うん。なんかあれなのかな徐々に、なんかいろいろと趣向が変わってくるのかね。あれーと思って、なんかあんまり美味しいとは思わなくなったな、という感じなんですよね。なんなんでしょう。うん。まあ少なくともちょっと、今のところはちょっと、黒霧島には、五つ星はあげられないなという、ね、現在の状況では、そんな感じですけどね。あ、今ブログの方を見てますが、
まあ、どっかの人のブログですね。イサの三大銘柄とは、イサミ、イサニシキ、イサ大山と、この三つ。まあ、どちらもイサ地方のものですが。このですね、イサニシキ。まあ、これはもうすごいよく見るんです。もうどこでも売ってます、このイサニシキ。大口酒造。ですね。で、イサミが、なんとか商店。という酒造さんですね。ちょっと、読めないんですけど。で、伊佐大仙が大山酒造。うん。で、これ写真載ってますけどね。伊佐大仙の、このさっき言ったアフロヘアの人が出てますが、これもうアフロヘア、今はなってないですね。アフロじゃない、さすがにアフロで出るのはまずいかなと思ったんですけど。テレビに出たみたいですね。その、腰つべにアップされたそのアフロヘアの時は、テレビになんか出てましたからね。うん。そのアフロヘアでね。テレビの取材を受けてましたけど。特に芋焼酎ブームに火をつけた元祖幻の焼酎がイサミ。イサミですよ。まあ、これは、イサミはね、むしろね、伊佐大仙いうかね、よく見るです。見るんじゃないかこれ。むしろ。プレミア言われてるから、逆に売ってるんですよ。普通に。高いけど。ただ値段は高いけど、普通に売ってるんですよ。まあ、値段3000円ぐらいかな。一升瓶で3000、4000円ぐらいかな。こっちだとね。3000、うん、まあ、でも一升瓶のが4000、5000ぐらいするか。ちょっとわかんないですけどね。まあ、ちょっと買う気はないですけども、はい。まあ、飲んでみたいなと思ってます。が、逆にどこでも売ってるんですよ。これ、プレミアだから。うん。だって、あまりにも有名すぎるでしょ。だから逆に、伊佐大仙の方がね、マイナーすぎてね、売ってないの。まあ、嘆かわしいことです。が、まあ、仕方ないっちゃ仕方ない。まあ、でも、この伊佐大仙、まあ、1.8 リットル見たことないんだけども。これ美味しいですよね。うん。ものすごく美味しい。びっくりする。うん。改めて飲んでみるとものすごく美味しい。これは。うん。やっぱりさ、一蔵元一銘柄、一銘柄っていうこの、そのさ、信念を貫いてる人が、人っていうか、まあね、ところが、その、一位に輝くとなんか嬉しいよね。なんかね。うん。うん。これはやっぱり、でも、まあ、まあ、伊佐錦とかはですね、もうものすごく、多分、俺の予想だと結構でかい工場でバンバン作られてると思うんですよね。あれはもうどこでも売ってっから。ああ。やっぱり。うん。伊佐錦、黒伊佐錦はもうどこでも売ってますからね。もうあまりにも有名すぎて、もう、どこでも売ってるってことは、つまり、もうめちゃくちゃ作られてるんですよね。結局。うん。もう。ああ。この芋っぽさ。今まで飲んできた中で多分、すごい今まで、ものすごくこれ芋っぽいぞ。特にロックで飲むとものすごい。凄まじいです。マジで。
これマジで飲んでみてもらいたいですね。まあ、多分売ってないですけど。多分売ってないです、これ。そうそう売ってないです。まあ、鹿児島だったら普通に売ってると思うけど。少なくとも新潟だと、まあ、なかなか売ってないですね、これね。なかなか売ってないんで、まあ、ぜひ、見かけたら飲んでみてもらいたいですけど。これはうまい。やっぱり。これやばいですよ。個人的に。これは、ね、先ほど、黒霧島もちょっと、飲んで飲み比べてたんですけど、やっぱりね、俺なんで俺黒霧島、5つ星つけたのかなーっていう感じなんですよね。いまいちよくわかんない。まあ、黒霧島うまいけど、まあ、まあ、せいぜい4つ星だわなーっていう。むしろなんか三つ星な気がしてくるぐらいの、まあ、至ってスタンダードななんか、ね、芋焼酎だなという感じなんですね。むしろその、なんかスタンダードすぎて、もう全く記憶に残らない味みたいになってるんですよ。今飲んでみると。ただこれはですね、もう何度も言うけど、もう芋です、これ。すごい。白波と違うところはやっぱり、ものすごく飲みやすいところですね。白波は、非常に、上級者向けです、あれは。辛口。なんですが、こちらはですね、水のようなので、非常に飲みやすくて、まあ、初心者向け。なおかつ、芋っていう、もう、ボカーンとくる、爆発的な、芋の味がこう、ブワーンとくるんですよ。だから、これはぜひ、初心者の人に、ね、飲んでもらいたいですね。甘口の、甘口っていうほどは甘口なのかはちょっとわかんないですけど、少なくとも辛口ではないんですよ、これは。だって事実辛くないからね。口当たりがまず、水なんで、全く辛くないんですよ。白波に比べると。全く辛くないです。ただ多分お湯割りにすると若干辛くなるかなとは思うんですよね。この感覚から言うと。少なくともロックで飲む感じとストレートで飲む感じではまあ、ほぼ水みたいなもんです。やっぱりそこがすごいのと、それでなおかつ口当たりがめちゃくちゃ水なのに対して、ものすごい、後味の芋っぽさが、芋っぽい味と香りがもう、すごいですね。これすごいですよ。びっくりするほど飲みやすくて、なおかつ芋の味の、が、もう、なんか、新鮮な芋の、芋っぽさが、もう、ブワーンとくる。これはぜひ皆さん、飲んでもらいたい、芋焼酎。現在俺のナンバーワンでございます。ぜひ。まあ、多分俺が今まで飲んできた中で、ランキング付けすると、まあ、これが1位ですね。なんか、丸パクリみたいになってますけど、ね、4つ目に上がった、最初冒頭で言った、
その、アップロード者の人に、丸パクリみたいになってますけど、本当にこれ美味しいです。うん。あとは多分、赤霧島も美味しかったなと。あと、あれですね、島美人もうまかった。うん。黒霧島はまあ、個人的に今飲んでみると微妙だなという感じはするんですよね。うん。多分、島美人がものすごい、まあ、ものすごくはないけど、すげえうまかったなーっていう、記憶はあるんですよね。うん。まあ、かといってしばらく飲んでないですけどね。うん。まあ、赤霧はここに今あるんですけど。よいしょ。なんでマリブが出てきた。赤霧ちゃんはここに今、あるんですが。まだ全然飲んでないですね。まあ、だいぶ残ってるんですけど。はい。まあ、赤霧はね、甘口の焼酎です。うん。これはお湯割りとか、熱燗で飲むと非常に甘くて、美味しいなっていう感じはするんですが、いかんせんちょっと、っていう感じはするんですよね。何がうーんかっていうと、まあ、いまいちちょっと、パンチが足りないなというか、なんつうんだろうな。ちょっと、ね。国宝、松本城。これ兄貴、うちの兄貴から、旅行で買ってきてもらった、ね、プレゼントされたんですけど、木の、ね、おちょこ。じゃあ、ちょっと赤霧いただきたいと思います。うん、香りがすごい、甘いですね。うん。黒霧に比べると口当たりというか、香りは、ちょっと弱い。芋っぽさがあんまりないですね。うん。黒霧の方がまだ芋っぽいです。うん。ただ黒霧よかは、甘口ですね。だから黒霧を全体的に、甘口にしたのが、赤霧かなっていう感じはするんです。うん。うん。ただやっぱりちょっと芋っぽさが、伊佐大山に比べるともう、足元ぐらいのレベルですね。これは。まあ、それほどまでちょっと、あ、ちなみに伊佐大山に関してはこれは、白麹ですね。麹は、白麹。え？白麹だよな。原材料、さつまいもと米麹。かっこ、大米って書いてありますね。米麹ってことは？白麹ってことだよね。ちょっとわかんないけど。黒麹だったら、なんか書いてない？黒麹だとなんか、そういう、なんちゃらかんちゃらとかって書いてあるんだっけ？いや、特に書いてないのか。黒霧島は、さつまいも、米麹、各国産米って書いてあるから。麹に関しては、特に書いてないですね。うん。伊佐大山はあれですね。麹が、白。まあ、白麹、黒麹、赤麹。まあ、大きく分けて3つありますけどね。芋焼酎に関しては。ここら辺から俺の独断的な、勝手な知識が披露されますけど、多分、あんまり当てにならないと思います。白麹は、代表的なのが、やっぱり、白波とか、
俺の感覚で言うと、白麹イコール白波みたいな、非常に辛口の、芋っぽい、芋芋っとした、麹でね、味の、焼酎が、まず、白麹仕込みの特徴だと思ってますね。で、赤麹は全く真逆。です。うん。甘い、甘口。甘口の、初心者向け。で、黒麹はその真ん中ぐらい。とか勝手に思ってるんですけど、知りません。事実知りません。うん。ただ、俺の中ではそうなってる。うん。まあ。うん。やっぱ赤霧島は非常に、丸いですね。全体的に。トゲがない。丸い。うん。丸いです。うん。まあ、だからなんだという感じなんですけど。やっぱり、白麹のやつは、俺の中で、まあ、やっぱ、辛口なので、辛口を引き立たせるために、あ、ごめん。やっぱ、今、なし。うん。まあ、少なくとも赤霧島、お湯割りとか、熱燗で飲んだ方が美味しいです。伊佐大山は、今のところ、ストレートよかば、ロックで飲んだ方がうまいなと思います。ただ、大山酒造さんのおすすめは一応お湯割りということになってますが、お湯割りではまだ今飲んだことないです。今のところ。まあ、またいつかちょっと飲んでみます。まあ、お湯割りだからやっぱり水道水で割るわけにはいかん。水道水を沸騰させたやつにで割るわけにはいかんということで、ちょっとね。ミネラルウォーターを買わないといけないんで、今、財布に持ち金が100円もないという危機的状況なので、はい。これを買ったことによって、これを買った、伊佐大山今日買ったんですけど、もう手持ちに1000円しかなくて、で、998円だったんです、これ。伊佐大山が。900ml のやつがね。やべえな、ちょっとこれ買うと、ちょっと金、100円もなくなるんだけど、どうしようかなと思って。いや、でも、よくよく考えてみると、あと3日で給料日なんで、いやちょっとこれ、でもちょっと飲んで、やっぱり飲みたいなと思って、誘惑に負けて買ったんですか。あ、ちなみに、スーパーでですね、今、島美人の、なんか、桜色のさ、なんか春なんとかかんとか島美人とかなんか芋焼酎の春なんとかかんたらかんたらとかさ、いろいろフェアが今やってましたね。いわゆるなんだ、もう季節外れなんで、もう値段値引きして売ってましたけど、800円か700円ぐらいで売ってましたね。 900ml のやつが、島美人と、あと桜白波とか、なんか、ピンク色のやつ。あれなんなんすかね？うん。個人的によくわかんないんですけど、まあ、なんか見たところによると、新酒を、新酒を人、ちょっとわかんないな、調べてみようか。わかんないことはググる。芋焼酎の春でググるか。春限定のね、なんかいろいろあるみたいです。これですね。春さつま旬上がりとかね。わけわからんこと。わけわからんこと言っとるやつがあるんですよ。
春季限定。一般的に芋焼酎をさつまいもが取れる秋に仕込まれます。毎年秋には出来たての新酒が出荷されますし、逆に数年間貯蔵した銘柄もあるなど、熟成度合いによって味わいが異なってきます。やばいよ、言い始めてきた。通常の銘柄では出荷時期により味にばらつきが出るのは好ましくないと考えられているため、新酒と古酒の比率を変えながらブレンドすることで1年間を通じて同じ味わいになるように保たれています。芋焼酎、春薩摩、旬上がり。薩摩、若潮は、単一タンク内にて、150日以上熟成させた原酒のみを、瓶詰めしたスッキリとした味は、飲み口の中には甘みの広がる、この時期だけしかの楽しめない旬な味わいの、芋焼酎ですと。新酒時の荒々しさが取れ、酒質が安定した、ちょうど飲み頃のピュアな、薩摩若潮をぜひお楽しみください。詰まるとこどういうことなの？島美人。これの島美人もあるんですよね。春の。まあ、詰まるところ、新酒を150日以上単一タンクで封印、蔵囲い、熟成。150日以上を同じタンクで熟成させた原酒のみを樽詰めしたと。いうことなので、なんとなく分かってきたぞ。つまり、ここに書いてありますね。出荷時期により味にばらつきが出るのは好ましくないと考えられているため、新酒と古酒の比率を変えながらブレンドすること、つまり、新酒と古酒をブレンドして出荷してるんですよね、普通のやつは。うん。だがしかし、こちらは、新酒を150日以上単一タンクで、ってことは、もう同じやつブレンドしてないわけですね。そういうことか。なるほど。なるほどね。なんとなくわかった。わかったけど、なんか、あんまりよくわかんない気もする。いやーでも美味しいね。やっぱり伊佐大仙うまいわ。うん。でもこの、夏、今夏ですけど、秋冬にかけてやっぱり、芋焼酎は、ね、個人的に美味しくなる時期かなと。うん。暑い夏に飲めようか全然、美味しくなるね。うん。ああ、伊佐大仙うまいな。マジで。やべえぞ、これ。個人的に今のところ芋焼酎の部門、ランキング第1位ですね。ここまでインパクトのある、というか、インパクトっていうより、個性のある、芋焼酎はなかなかないです。もうさ、黒霧島とか、あと、黒白波とか、黒伊佐錦とか、この三つ、俺が挙げた今、三つはですね、もうほとんど、
個人的に何が変わってるのか全然わからんレベルの、何が違うのっていう、個性は全くない、もう一般的ななんか、焼酎になり下がってますね。俺から言わせると。うん、もう全然、わけわからん。もう何が違うか全然わからないって。個性がない。うん。だから、逆に、聞き酒とかをまあ、俺しないですけど、聞き酒とかするとなると、確実にわかんなくなる。ああ。ただ、この、伊佐大戦とかに関しても、いや、聞き酒したら俺多分わかんないと思いますけど、少なくともインパクトはあるし、個性も確実にあるんですよね。ああ。で、なんと言っても、俺今気づいたんですけど、このね、瓶の色がね、なんか緑っぽいんですよ。ああ。多分これだけじゃねえかな。普通の瓶ってこういう色なんですよ。茶色のね。これなんですけど、なんか色違うんだよね。うん。これなんでなのかわかりません。うん。ということで、伊佐大戦。5つ星。うまい。ぜひ飲んで。ください。はい。お疲れ様でした。